大島ガモの慎んでお詫び申し上げます。こんばんは。こんばんは。はい、というわけで始まりました、慎んでお詫び申し上げますラジオでございます。よろしくお願いします。お願いいたします。はい、こちらのラジオは僕と大島さんの今週1週間であったりとか、世の中のことをそれぞれね喋っていきたいと思いますが、まあ最終的に謝らせていただきますので、好き勝手言わせてちょうだいよというようなラジオでございますが。そうでございますね。はい、いやいや、やっとね、思い越し上げ、はい、そういえばね、この前のラジオの収録後ですかね、はい、大島さんに連れられ、僕も、はい、そうよ、ポケカに参入いたしました。ありがとうございます。え、なんかそのいやいや言ったちょっと、なんすかその思い越しを上げてとか、僕が無理やり連れてったみたいな。いや、じゃあその今回もね、今回もそうなんですけど、落選に次ぐ落選で、いやー、ダメでした。ダメでした、今回も。いや、俺もダメだったわ。そのポケカの買う時にね、抽選販売ってものがあるんですけど、そう、それが落選に次ぐ落選で、いやー、マジでね、買えないっすね、はい、からもうちょっと心折れてる部分があったんですけど、はい、いや、もうやりましょうということだったので、いや、ほんとそこで行きまして、ほんと楽しい、今すごく楽しいです。あ、よかったです。はい、あの一回もバトルしてないのにデッキがどんどん増えようとしてる楽しい楽しい。だから僕の、まあ、はい、行きつけつつわけでもないけど、よく行くお店、はい、秋葉原2店舗ね、あって、まあそこに、まあ連れてって、はい、したらもうその、うん、ね、すぐ1万とかも買ってたもんね、もうパッてお会計見たら1万いってる、うん、もう早1万買ってたなもうね、やっぱ楽しくて仕方なくなっちゃってね、なんか買い占めようとしてたもんね。なんか、はい、あの必要ないのに、必要ないカードをこれあと3枚しかないな、買い占めるかと思いました、ね、だからそうじゃこの店舗のドッスングースカカビゴンあと3枚か、買うか、いや、だからポケカ投資家の思想になってるのよなんかそのよくないですよ、その少ないから買い占めようみたいな考え方、いるものを買わないと、もちろんもちろん、デッキに必要な枚数、はい、もちろんいるカードですし、ね、もちろんそうです、はい、うん、そう、4枚までしか入れれないから、はい、基本的にそうですね、うん、どこに入れるか分からんから、やっぱ3枚買っとかないとなってちょっと心配な、まあ、そういうことか、はい、なるほどね、うん、いや、そうよ、そこのね、なんかカードショップ一緒に回りつつ、やっぱ秋葉原って、はい、うん、街の、まあ、文化として、はい、そのコンセプトカフェっていうんですか、コンカフェね、はい、コンカフェの、うん、そのまあちょっとね、うん、コスプレをした女の子が街を張り巡らしてるわけ、いや、もうほんとすごい量のね人たちが、うん、女の子たちが、それをさ2人で歩きながら、まあ、うん、僕らの方に手振ってくる女の子とかに対して、うん、誰が行くねとかずっと2人でよくね、本当によくないなと思うな僕は、うん、そう、もうだってもう、じゃあもったいない、僕らに声かけてもいかないから、あ、はい、もったいないじゃないですか、まあね、そんなね、その笑顔、その笑顔がもったいない、はい、もったいない、僕らにミスする、どうですかとか言われても、うん、あ、行かないですよじゃないですか、こっちはごめんね、行かないよじゃないですか、いや、そうね、うん、いや、そうだから、それをそこも秋葉原をね、はい、練り歩いて楽しかった、うん、いやー、お昼に食べたトルコライスに関してはもうなんかもう普通でしたもんねいや、久々にね、あのただ腹がいっぱいになるだけの飯食いましたわ学生以来かななんかね、学食みたいな感じ、学食の味はしましたね、ね、うん、いや、もちろん美味しいんですよ、そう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 、美味しいし、はい、美味しいけど、まあ、別にね、うん、そのなんつうの、カレーピラフの上にとんかつが乗ってて、うん、横にハンバーグと、はい、うん、あとなんだっけ、デミグラスソースとみたいな、はい、もう本当にそういうご飯、うん、そう、なんか想像してた、うん、想像通りの味が来るって感じでしたね、そうなの、そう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 、うん、もう本当にそれを超えても来ないし、もちろん下回りもしないっていう、本当にただただお腹がいっぱいになる料理はい、まあ、それはそれで良かったですけど、ね、良かったですけど、うん、いや、もう本当、まあ、あの街はやっぱ疲れる街だなと思いながらも、うん、で今日も行ってたじゃん、今日も行ったんすよ、もうおかしくなってるじゃん、
まあそんなん言ったら俺はその3日後ぐらいに行ってるけどね。いやー今日もねまたあのその何ですかその女の子たちがいっぱいいるところにね、はいはい、あの、はいはい、捕まってる男を見て、はい、なんでカッコつけてんだろうなあの人捕まってんのになと思いながら 見ながらも見ながらはい。あでね今日ねそう、うん、びっくりしたんですけど、ね、びっくりしたというかあれだったんですけど、はいはい、多分えあの川家がって思うような行動を取ったんですけど、おお、あのそれこそ大島さんにその、はい、勧められたお店、はいはいはい、にもまず行ったんですよ。はいはいはい。でそうしたらそこでちょっとこう物色してたら、うん、あの川家さんですかって声かけられたんですよ。おお、すげえ。いやはいはいそうです、あ そんなみたいな、あ、はいはいはい、昔見てましたみたいな、はいはいはい、あ、ありがとうございますみたいな話になって、おんでその人がえ なんでなんかポケカしてるんですかって言われて、あもう始めたばっかりでみたいな話になって、はい、でちょっと話してた後に、まあ、そのまま解散の気分というか、うんうんうん、まあね、まあ普通そうじゃないですか、まあ普通は、はい、はい、そっから僕がなんかこの辺でなんかおすすめのなんかカードショップ他あったりします、おお、ふわっと聞いたんですよ。はいはいはい。そうしたらご案内しますって言われて、コンシェルジュじゃん、コンシェルジュが。でまず聞かれたのは、うん、レア度を高めたいですかバトルがしたいですかって聞かれて、すげえ。バトルがしたいですって言って、おお、はい、では安いところに行きましょうって言って、安い店こことここですみたいな。すいいな。いや、うわすげえと思って、あめっちゃ知ってるやん、うん、この人と思いながら、うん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 、でその人もカードボックスとか結構買ってる人で、あいやすごい、やっぱ熱量違うなと思って。確かに、ね、で、うん、そんな人が今日も事務所行ってなんか僕の名前を残しておきましたみたいなこと言われて、あ見たそのあれやつ。あそう、その人コンシェルジュで、僕の、すげえ、そうなんだ、はい、めちゃくちゃすげえ、いいな、ちょっとまたあの教えますね、あのいい店。えそこは良かったんですか、店は。ね、店自体はマジで安かったです。あそうなんだ、僕が行ったと2つよりも全然、はい、2つよりも全然マジで、言ったらなんかノーマルカードというか、あちょっと欲しいパーツとかあるじゃないですか、はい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 、はい、それがまあ1枚10円とか、すごで、ちょっとレアなものも基本的には100円ぐらいなんですよ。からもうめっちゃ安と思って、いいな。他のとこだったら多分千何歩するやつがもう1000円ぐらいの感じだったんで、あめっちゃ安いなと思って、でなんかその人がすごいすごいもういろいろ教えてくれて、本気になるんだったらレア度上げるべきですって言われて、あまあまあまあ分からんでもないけど、ね、なんでですかみたいな話です。なんかこうバーってこうデッキ見てるときに覚えやすいのはレア度が高いやつの方が覚えやすいからですとか言われて、あなるほど、いやもう境地が違うわと思って、いやでも、いやでも確かにね分かるわ、俺ちょっとそこ分かる境地になってきてる正直。ガチ勢にもう足踏み入れてる。俺だって今日も見てたもん、そのごめんなさいねこれ聞いてる方、ポケモンカードの話ばっかりして申し訳、これでもこれはもう2人が今もう今、ね、お熱なんで、お熱なんなんで、これはもうちょっと申し訳ない、もうちょっとさせてもらいますけど、はいはいはい、はい、いやいやでも本当にそう、そのポケモンの全国大会の横浜、はいはい、今日ね、はい、見ながら、ああ今この環境ではこうこのデッキが今強いんだなとか、はいはいはい、ああやっぱかこのデッキにはやっぱこのカード、あこのカード入れんのとか、だいたいこのデッキにはこのカードなのに、えこれ入れてんだみたいなんとかね、そんな、マジでもうほんとガチ勢の、僕今日見てたけど、はい、誰もプクリン使わへんやんと思いながら見てましたよ。使わんよ、勝てないんだそれぐらいしかもらえない誰も、なんでこんな可愛いのに誰も使ってへんっていう。いやいや、まあね、うん、まあでもまあそれは楽しみ方人それぞれなんであれですけど、うん、あれと思いながら、ガルーラ使ってほしいんだけどなとか思いながら、いやいや、そんなもう博打も博打じゃん
ポケモンカードなんかそもそも運要素強いのにさ、あのコイン表にならないと攻撃できないやつ誰が入れんのそれ。しかもあの場でコインやるのちょっと緊張しそうですしね、大会で、ね、緊張しそう、ね、いや本当緊張してうまくできてない人とかもいっぱいいたしね。コイントスはね、はい、コイントスがわかる。いやまあそんなね、まあいやそうよ、だって僕なんかそれで言うと、はい、だから先週の何曜日か平日普通に、はいはいはい、夜に、うん、まあ、その約束しててなんかポケモン始めたい人がいて、それもその人が仕事終わりにちょっと付き合ってほしいっていうので、じゃあ僕いいよっつって秋葉原行って夕方で、まあその子が買うんです、手伝ったついでに、まあ僕が行ったハレルヤ2ってお店、はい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 、上にこうデュエルスペースみたいなのがあるんですけど、うん、そこもね、もうその時多分7時、夕方6時7時ぐらいだったんですけど、はいはいはい、もう結構もうパンパンいて、まあでも僕もなんとかそこ座れて、はい、そのことちょっとそのあの対戦のやり方とか教えながら、あめちゃくちゃ楽しかった。雰囲気もやっぱね、あなんかいいなっていう、なんかそのみんな同じものを好きな人たちがいて、そこでなんかその大人、もうほんとサラリーマンとかっすよ、はい、あの仕事終わりのサラリーマンとか、まあ、うん、ねもうそれこそ OL みたいなこと、女の人とかもいたりとかして、常にポケモンカードみんなでやってんすよ。はあ、なんかいいな、こんな東京でこんなとこがあるんだと思って、オアシスがここに、オアシスがすげえよかった。もうずっといたかったもんそこに。なんかいやいいっすね、やっぱそういうね、和気あいあいとなんかこうほっこりとする空間ですよね、やっぱね、ああいうのはね、うん、そうそうそう、あいやすごいね、今熱がね、いやまだ僕一回も対戦してないのにデッキだけどんどん増えていく、それがそれ全然、しかも強くないという噂のデッキばっかり増えていくからますけども、はい、うん、はい、というようなところでございますが、はい、まあ一応今週1週間1週間まあまあそんな感じで1週間ではあったんですけど、はい、まああのちょっとまあなんだろう、ここまで来たかっていう話というか、あの、うん、以前なんかこのなんだろう、お店のホスピタリティが過ぎるみたいなね話をなんかしたことあるじゃないですか、そんな、はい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 、いらんと、うん、そんなしなくていいみたいな、その店、うんうん、そのそれはめちゃブランドのね、うん、ファスなんつうんですか、そのハイブランドのお店とかだったらいいけどみたいな、はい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 、求めてないホスピタリティ多いみたいな話をしたんですけど、うん、あの家の近くのはい、モスバーガーにね行ったんすよ、うんうんうん、でも普通に、まあ、ネットで買って受け取りだけみたいな感じにしてたんですけど、はいはい、あのまあ普通に、まあ、番号みたいなの伝えて店員がちょ用意して、うん、普通渡してくれてそれで終わりじゃないですか、うんうんうん、したらその店員が出口までお持ちしますって、そのモスバーガーの俺出口まで持ち違うっていくら紙袋、まあ、紙袋だけどさ、モスマジかと思ってはずいはずいはずい、ここもモスってこんななってんのって今いろいろこう競争が激しいとかあるか知らんよ、そのファーストフードの、はいはいはい、うん、いやそれはいらんなっていうはずいよ、そのモスの入った袋入り口までお持ちしますわそれはやりすぎだそれはやりすぎだ、確かにちょっとね行き過ぎたホスピタリティ、そうですね、いやこれはちょっと顔が真っ赤になりましたね僕はやってるなちょっとそれはモス間違ってるかもな、ちょっとね、いらないっすよね、うん、なんかそれは求めてないな、求めてないんだよな、喜ぶ人いるのかな、うん、それでいるんですかね、まあ、いるからやってんのかな、いやーきついよ、モスではいらんよ、いらんな、ちょっとした服屋でもいらんのに、そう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 一番いらないじゃんファストフード、いらないほんと、まあファストフードの中では確かにちょっとこうねまあ、ね、あるけどちょっとね、あるけどね、ちょっとランクが、ランクというか、まあその価格帯とか、まあ雰囲気とかもね、ちょっとなんか小綺麗な感じのね、あるけどちょっとな違うな、違うな、いらんないらんなっていうね、っていうのがありましたいや行き過ぎてるな、行き過ぎてんのよ、い
もう嫌だな。行きづらくなっちゃった。行きづらくなっちゃった。そのモスバーガーには。確かによく行ってたのに。つら。残念です。残念です。ですモスバーガー、はい、残念です。残念です。はい。はい、なんかどうですか？他に何か。他に今週トピック。そうですね。今週で言うと、ああでも今週はまあまあまあそのね今日とかでその。もう遊び尽くしたところはあるんですけど、ああはいはいはい、あの全然あの話あれかもしれないんですけど、うん、最近ねあのま僕ま仕事からいろんな動画を見るんですけれど、はいはいはい、動画の中で、うん、あのなんていうんですかね、なんかもうその動画どうなんというか、ほう、犬系彼女の動画って見たことあります？あー見た、見ました、クレーンゲームのやつ、クレーンゲームのやつ、あー見た俺それ、ちょっとあれどっち派ですか？待って俺そのちゃんとその議論ができるほどちゃんと見てないんだけど、どっち派とかあんの？いやあのどっち派というか、何で割れてんの、何で意見割れんの、あれで、あの可愛いっていう人と、ああのもうしんどいやめえみたいな、ああ、いやそもちろんそっちよ。どっちかって言うならね、どっちかというと可愛いの意味が分からん、うん、ああなるほど、 しんどいというか、うん、あれでまず可愛いとなるし、何をしてんのっていうか、何を見せられてんのっていう方。はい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 、は、うんうん、はいはいはい、まあまあまあわかりますわかります、はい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 、僕はですよ、うん、まあ、いろんな意見があるんですけど、うん、まず犬系っていう言葉が本当はそんな好きじゃないんですよ。ああ、犬系と、あ、なるほど、犬系ってまず何なんですか？なんかそのなんかなんて言うんだろう、こうなんか可愛らしくなんかすごいキャンキャンしてる感じの、うん、なんか懐いてる感じのなんていうんですかね、あ、そういうことか、甘え上手みたいな感じなんですけど、はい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 、犬によるやろってやっぱ思うじゃないですか、やっぱ犬種、まあね、犬種によるよね、うんうん、そのなんか、うん、どの犬種で考えてんのっていう感じだし、そうね、犬によってはやっぱキャンキャン吠えるし、そうね、テンションももっと違うだろうし、まあ、落ち着いてる子もいるし、ね、っていうのもちょっとあるし、ちょっと腹立つのが一個まずあるのと、はい、で別にあの女の子が可愛いのは全然いいんですよ、うん、で可愛いのはいいんですけど、あの僕はどちらかというと男側がカメラ回してるのがちょっときちいなと思ってるんですよ、うん、あ、なるほどね、はい、はいはいはい、あのそのシーンを見た瞬間に、あ、カメラ回さなきゃと思ってカメラ回してるわけじゃないですか、あ、そうだよね、はい、うんうんうん、え、きちいなと思って、いやそうだね、それは確かに。あれが作られた、もの、コント、うん、言ったらコントであれば全然いいんですけど、うんうん、なんかコントでもない感じだし、まあなー、冷めるね、うん、そのすぐカメラ回そうとする男にちょっと、まあしかもそれ回してることによってちょっとその乗ってる感じでしょ、うん、その子もそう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 、ちょっと多分演技3割ぐらいは演技プラス3割増しぐらいでやってるわけだもんね、うん、カメラだって目の前で回されてるわけだもんね、いやそうだよね、そうだよね、うん、いやそうね、確かにちょっとそれはね、ちょっとあのこの若い子たち、若い男にちょっと継承なのかなというか、あ、なお、鳴らした、鳴らしたいなとそんなすぐにカメラを回すような男はどうなんだとちょっとやっぱ思うところも、いやーまあ確かにな、絶対やんないもんね、絶対やんないじゃないですか、でその可愛いは自分だけにとどめたいじゃないですか、もし彼女だとして、いやそうだね、うん、そうね、うん、そのあーもうあーもうあーもうってなって、多分そんなカメラ回すなんて余裕はないはずなのに、何ちょっと一回俯瞰で見て、あれこれ可愛いんじゃねと思って撮り始めてるわけじゃないですか。ああ。なんかその何それは本当にその子のこと可愛いと思ってるのかどうかというか、なんか中身がない男がちょっとねいただけないな。だってさ、もっと言うとさ、うん、最初からそのあれもあるよ。ああ。なるほど。そうそうそう。もう男がもうこういう動画撮りたいから。うん、ちょっと
泣いてくれないみたいな、そう泣く感じに。きつもうそれもありえんじゃん、もはや。やばー、そいつやばー。だってそんなうまいことさ、取れるわけないですもんね、なかなかね。取れるわけないもん。いや、それはそうだな。いや、確かに、なんかツイッターで見たの、俺はそれ。いや、そう、僕もツイッターで見たんですけど。はいはいはい。ちょっと。まあちょっと確かにこれ元ネタわかんない人は多分犬系彼女出てくるのかな、はい、多分出てくると思います。ちょっと見てみてください、うん、多分一緒だよね全部。多分一緒です、ほぼほぼ一緒です、うん、もうね、もう男側に皆さんあの切れていただけると助かりますと。そうね、うん、はいはいはい、女の子に何も悪いことはないと思う。まあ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 、それはそうだね、はい、というようなね、はい、ところでございますが、今週のトークテーマに行きたいと思いますが、はいはいはい、まずはこちらいきますかね、ラジオネーム立ち赤ガチ勢さんからの投稿です。おお、ありがとうございます。突然のお便り失礼します。立ち赤ガチ勢と申します。変な名前来月にはモンストも10周年、いろんな企画が目白押しだと思いますが、はい、私の要望を聞いてもらえたら嬉しいです。何でしょう。裏パみたいな本編とは別枠で立ち赤とコラボしてタッチアカデミー裏口入学と称して10番勝負を行うのはどうでしょう。あっち向いてホイ、シルエットクイズ、ショベルカーのやつなど各、種目で1位を取った数だけ魔改造できるというルールで、司会はもちろん川消し、10周年なのでそろそろ大盤振る舞いが見たいです。周年に向けて大変な時期だと思いますが体に気をつけてください。何卒検討の方よろしくお願いいたしますと。おー、立ち赤好き。うん、え、それ待って、それ立ち赤でやるってこと？ですかね、わかんない。コラボとしてっていうことなんでちょっとわかんないですけど、ほんとこれはもう立ち赤好きっていうところがちょっと裏目に出てるかもしれないですけど。出すぎてる。もう出すぎてる。はい、司会はもちろん僕ということですが、僕は出ておりません。最近はもう何も出てないので、その司会などの、ね、ちなみに立ち赤には出れんの？ああ、そういう、そっちで。ああ、それ出るな、問題あんの？問題ないんじゃない？一応、上の人に聞いて、いいんじゃないって言われたらいいとは思いますけど。その、例えば今、カズ、立ちアカデミーでカズヤさんがやる、カズベガスってやってて、はいはいはい、それが川家さんになって、俺らが4人が争うみたいなのは、できんの？できるかもしんないですね。それはいいじゃん。そう、でも僕がその日多分お休みを取らないといけないかもしれない、ちょっとあれですけど。ああ、そうかそうか、そうか。それ自体は全然問題ない気がします、ね。まあ、それはいいですけどね、確かに。まあそのまあそのミクシーさん側でそれはまあ無理ですね。申し訳ないけど。うん、そうですね。まあね。なんとも言えないとこですけど、まあ、また、はいはいはい、なんかあればね、なんかあればですね、はい、ありがとうございます。もう一つぐらいいきますかね、はいはい、ラジオネームあやちゃさんからの投稿です。はい、大島さん、かもさん、こんばんは。こんばんは。私はスマホの広告で出てくるマイナーなゲームをダウンロードしまくることがあるんですが、お二人はマイナーなスマホゲームでちょっとハマったものはありますかと。マイナーなスマホゲームか。ちょっとマイナーとか言っちゃうとあれですけどね。まあまあまあね。うん、まあそういう系のゲームですよね。はい、はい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 。はい、俺でも一時期、はい、ミニ四駆の超速グランプリって知ってます？はいはいはい、ありましたね。ちょっとちゃんとやってた時期ある。すごっ。まあ、ミニ四駆自体はマイナーじゃないんですけど、別に。はいはいはい。そうそう。あれをね、本当にスマホでできんのよ、だから昔やってたの、シャイニングスコーピオンみたいな感じ。はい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 、はい。スーファミの。スーファミのね。でもあれ、言うてやること、まあ言ったら改造して、走るのはボーッと見るだけですもんね。そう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 。ボーッと見るだけなんだけど、その改造とかが楽しくてさ。ああ、なるほどね。そう。まあ、ガチャもさ、やっぱその星、はい、なんだっけ、なんだっけな、サイクロンマグナムとかさ、はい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 、はい、あの辺のがガチャ出たりすんのよ。 うわ、はいはいはい、これは欲しいなみたいな。だからそれ、貯めるもちろん無課金だから、思い出のやつだね、貯めるためには
そう、うん、思い出のやつがあるからさ、当時やってた、うん、レースに勝たないといけなくて、レースに勝つには、うん、やっぱそのめちゃくちゃちゃんとメンテナンスとかしてとか、そのシャーシのレベルとかも上げないといけないね。シャーシにレベルなんてないだろう。シャーシのレベルを上げないと、はい、あとローはこのローラーじゃ無理だから、これにしようとか、モーターも、あーやっぱモーターもね大事ですもんね。大事だし、ああちょっとやってたね。半年くらい。うん、まあでもやってたねってことはもう今や、いやまあまあ今やね、うん、今はやってないですけど、まあ、ぼちぼちって感じですかね。まあぼちぼち、はい、いや結局ああいうのって課金回ってなっちゃうから、まあそうなんですよね、それはそう、うん、確かに。なんかありますか。僕はまあそういう広告系のやつで言うと、うん、僕も割と広告系のやつたまーにするんですけど、へえ、あのやってるので多分あそれねって思うのは、うん、あのどこぞの王様がなんか捕まってる中で、うーあれか、うーってなってる、あれ、あれね、あれやったんだ。あれやりました。へえ、あのあれってな、あれがメインじゃないんでしょ。あれメインじゃないです、あれ途中途中でやります。ね、王様の悪夢っていうので、なんかその同じシステムでクリアするみたいな。はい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 、はい、でもまだ正直そういう広告系のやつの中では、うん、あなんだろう、あちゃんとその広告と整合性は取れてるなっていう感じはします。はい、ゲームとしてはやっぱシステム一緒ですし、まあ言ったらキャンディークラッシュみたいなゲームなんで、全然あの、はいはいはい、なんかものによってはメインじゃないやつを教えてるやつあるじゃないですか、広告で。はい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 、もうあれとかはもうびっくりするもんな。嘘、俺やったことないもん。やっぱやばいんだ。やばいのやばい。やばいのはやばいっす。やばいのはやばいっていうか、うん、あれこれはメインじゃないんだ、これサブなんだっていうのがやっぱ、ああそういうことか。はい、あるんで、ちょっと、まあ、ああいうのはやっぱね、一番は王様のやつはでもね、本当やりやすいですよ。ああ王様のやつは確かにちょっとやってみたくなったことはあるな。下手くそすぎますもんね、やっぱね。下手くそすぎるからやっぱ悔しいもんね。あれとかもちょっと気になってるわ。あのどんどんさ、はい、そのゾンビに追われてて兵隊 ×2 とかの方通ってさ、はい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 、プラス50とかさ、はいはいはい、通って、はい、なんでそっち行くねんみたいなあるじゃん。÷2 の方に行くやつね。÷2 の方に行くやつ。あれはちょっとやってみたいなってなったことは。いやわかる。あれもうなんでそうするんだろうと思うもんな、本当に。いやまあまあうまいことね。いや確かあれはやっちゃ、俺だったらやできるよみたいな感じでね。そういうことなんでしょう。まあそういうことでしょうね。にしてもだけどな。にしても。なめんなよと思っちゃうもんな。なめんなよ。いやそう、そっちが勝っちゃうんだよな。そっちが勝っちゃうんだよな。それで やっちゃうと負けだの感じがするというか。はいはいはい。うん。わかるわ。まあね、あるよね、いろいろありますね、いっぱい。うん、さあまあそんなね、ところでございますが、うん、はい、今週のお歌のコーナーに行きますかね。はいはい、今週のお歌ですが、上杉さんの方に、はい、歌っていただきましたので、はい、早速聴いていただきましょう。どうぞ。うじゃけた顔してどうしたの、つまらないならほらね、輪になって踊ろうみんなで。遊びも勉強もしたけど、わからないことだらけなら輪になって踊ろう。今すぐ悲しいことがあればもうすぐ楽しいことがあるから信じてみよう。おー、サワーになって踊ろう。ランララララ、すぐにわかるから。おー、サワーになって踊ろう。ランララララ。夢を叶えるよ。おーい。はい、というわけで聞いていただきました、上杉さんによる、輪になって踊ろうですかね。
まあ、まああんまね深くは話さないですけど、うん、会見を見たのかな多分その出てたから会見に関しては、まあ、僕も深くは語れないというかあんまちゃんと見てないんであれなんですけど、はい、まあまあまあ、はいはい、命かっこよすぎましたねそうね多分上杉もそう思ったんじゃないあやっぱねういつものやっぱなんていうんですか感じじゃないというか、なんかいつものこうふわなんかほわんとした感じじゃない。そうそうそう、うん、うんうん、メガネかけてなんか素敵 な, なんかコンシェルジュみたいな感じになってて、うん、あれかっこよかったな。まあ確かにな。うん。うん、だとしたらあれだったな。もう一人の方の方の歌でもよかったけどやっぱりそっちじゃないかったんですねやっぱね刺さったのは。あいやまあね、うん、確かにな、メインはそっちだったはずだったんですけどね。やっぱメインが行くのはやっぱ代表曲なんだ。代表曲寿司食いねえとか。寿司食いねえじゃないじゃないじゃないですか。いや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 、ああ仮面舞踏会みたいなみたいなやつじゃないですか。そうだそうだ、やっぱ輪になって踊ろうというような、まあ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 、はいはいはい、僕もあんまり、まあ、世間的にはそんな1週間だったのかそうですね、うん、世間の一番のトピックスはそこだったかもしれないですね。そうね、はい、はい、でははありがとうございますということで、はい、お便りのコーナーに行きたいと思います。まずはこちら、ちょっとだけデトックス。はい、はい、こちらのコーナーは皆さんから、愚痴だとか聞きながら、この場だけでもうデトックスできたらなというようなコーナーでございますが、うん、はいはい、まずはラジオネームダンディさんからの投稿です。はい。5年半同棲した元恋人へ。お。突如姿を消して家の鍵も変えたおかげで困っています。私の大事な荷物と心を返してください。沖縄の実家にこもってないで向き合ってください。はい、というようなね。おいおいおい、どうしたよ、どうしたどうした。結構ちゃんと困るな、それはちゃんと困るね。なんだそれ何が起きた。ちょっと整理させてくださいね。整理して、俺もちょっと待って、急だったから。同棲した元恋人でしょ。だから同棲してた家、元恋人も別れてるもんね。別れてますね。はいはいはい、まずその人と一緒に住んでたんでしょうね、おそらくね。住んでたんでしょうね。はい、はいはいはい、で、家を出たと、突如姿を消したってことは、はい、姿を消したと。でも別れた。そう、別れる前、突如姿を消して別れたってことなんですかね。あ、そういうことか。なるほど。っていうことですかね。はいはい、ってなると、まあ、そこはいいとして、はい、突如姿を消したタイミングで家の鍵を変えたんですよね、そいつが多分。なんでだろうな、うん、なんでだろうな、どういうこと。で、大事な荷物はそいつのものに今なっていると。まあ入れないからね。入れないから。で、なんでそいつは沖縄の実家にこもってる。そうなんですよね。その家じゃなくて、その家じゃなくて、その家にこもってるならまだしもね、うん、もうなんかもうぐちゃぐちゃだな、むちゃくちゃなってるやんかわいそうでしかないな。だってそれじゃあダンディさんにもなんか問題があったとしか思えないですけど、 そんなことある。鍵変えるって相当だよ、ね、それ相当ですよね。ちょっ嫌いぐらいじゃん、やんないもん。いやほんと嫌われてるもんな。そうだね、うん、そのもう本当にそうマックスレベルに嫌いじゃないと。だってそなんなくないそのね、しか鍵変えようって。突如姿を消すっていうのもなんかがたまりにたまって消えてるのか、いやなんか他を見つけたのか。まあでも、ね、わかんない、むちゃくちゃなやつだった可能性もあるしね。このでも5年半だよね。それはわかるじゃん、やべえやつだったらその間にね、その間に、うん、でしかもなんかが、うん、この感じ心を返してくださいっていう感じも
まだちょっと引きずってる感もちょっとあるな。引きずってる感もちょっとあるね。おお。まあそうだよね。だってそれはだって多分ダンディ様では好きだったのに急にいなくなってるわけだね。そうですね。そうですね。うん。うわ何これ。何これ。モヤモヤするな。モヤモヤしますね。まあ、続報求むって感じもちょっとするな。続報はちょっとでも沖縄の実家にこもってるから会えないのか、うん、会えないですねなかなか。いやーへえ、そういう方もいるんだなね。続いていきますかね。はい。続いてラジオネームちょんまげさんからの投稿です。はい。会社のイケイケな同僚へ、うん、あなたがいくらおすすめしてきてもあいにく私は中学生 YouTuber とか言って何人かで集まって悪ふざけしてるような動画を面白いと思うような感性は持ち合わせておりません。それをおすすめしてくる時点であなたとは仲良くなれないので、今後は適度な距離で接していきましょう。よろしくお願いいたしますと。え、だってそれ見てない、見てんじゃないの、名前がそうだから。見てはハマってはない、見てはいるのかな。だってじゃあこの名前にしないでしょ、だって確かにね、好きだもんな、ちょっと。おう、好きじゃないと名前にしないから、ね、名前にしないよそんな。それはそれはちょっと好きになってるな。うん、まあでも、いや俺も 見たことあります。はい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 、見て、まあ見てみるじゃん別に、うん、そりゃ見ますもちろん、どんなもんなんだろう。うん、でもすごいなと思うよね。いやもうすごいです、純粋に、うん、純粋にさ、すごいです本当に。編集とかもすごいし、うん、いやすごいなと思うけど、それはで見ると見る、はい、見ないは別というかね。はあ、なるほど、それはもちろんわかる、うん、はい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 、うん、まあそれはでもそうだな、おすすめの YouTuber とかって結構、はい、言われたりするけど、はい、それはね、まあなんだろうな、むずいっすよね。だって俺結構人が勧めてくれた、うん、音楽とか映画とか本とかは割とこう、はい、アニメとかもそうだけど、うん、見たりとか読んだりとかするんだけど、はい、YouTuber は全然人から勧められても見ないんだよね。何なんだろう。まあちょっとなんかまた違いますよね、その YouTuber ってその時の気分もあるじゃないですか。ああそうだね、その気分によって変わるところあるじゃないですか。はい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 、ちょっとしんどい時はもうなんかゆったりしたやつ見たいし、あテンション上がってる時は別に何でも見れるしみたいな状況もあると思うんですよ、はいはいはい、そうだよね、そこがちょっとねむずいとこなんですよね、おすすめの YouTuber って。そうだね、だって全部が全部見てないじゃないですか、そのなんて言うんだろう、毎日欠かさず見てもいるだろうけど、うん、なんかたまにはちょっと見てない日もあるじゃないですか別に。うんうんうん、なんか、まあ、そうね、そんぐらいになってくるからちょっとね。そうだね、だから俺も正直好きな YouTuber の方いるけど、はい、別に人に勧めないもん。ああ、はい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 、うん、うんうんうん、いやもうね確かにね、いやーこれはむず難しい、 YouTuber むずいわ。まあでもイケイケな同僚が確かに中学生 YouTuber のことを言われると、ああいやいや、それはね、まあ若い子を見る楽しさかなみたいな感じにはなりそうですけど。そうだね、うん、し何かそもそも多分そのどっちかというとこのイケイケな YouTuber を勧められたってことより、うん、そのあなたのことをそんな好きじゃない可能性あるね。イケイケな同僚のことは。はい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 、まずね、そのあなたな、そうそう、まずあなたが勧めたものは何であれ好きではないよっていう、うん、だからそのあなたがそんな好きじゃないからっていう、そうですね、それは結構ありそう、ありそうありそう、結構信頼してる人のだったらさ見てみようとか思うし、うん、いやそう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 、あ、いや多分ね、プレゼンも多分このイケイケな同僚も下手くそだと思うんですよ、多分もちろんね、確かにね、うんうん、僕はだってそのそれこそこの中学生の YouTuber の方々見て、うん、あのうわこの動画は熱いなと思ったのが、うんうん、あの30分間耐久なんかなんだっけな、自分の挨拶、うん、をするみたいなやつで、うん、それこそそのちょんまげ小僧くんが、うん、30分間耐久でそのちょんまげっていうのをやってるんですけど、うん、その今の
その流れ系譜でいくと、うん、そっちじゃないくないっていうのと、ああその後ろの子たちが結構話題になってたのに、あ、はいはい、君がその30分間のやつをやるんだっていうのと、マジでその子が30分間ずっとするんですよ。あ、君が耐久するんだっていう、なるほどね。よくあるのとこっちが耐久するイメージなんですけど、はいはい、はいはいはい、君が耐久するんだねと思ってこれは、いや目線が違うなと思って確かに天才かもなって思っちゃいましたけどね。あー確かにな、うん、あーそういうね、やっぱ、まあ、まあ結局は同僚が嫌いなんだろうなっていう感じしますね。まあまあそうだと思う、うんうん、いやでは、ラストしますかね、うん、ラジオネームアクエリアスさんからの投稿です。はい、ディズニーシーのアトラクションの列に並んでいたカップルへ、はい、あなたたちは並んでいる間にキスをしたり彼氏の上に彼女が座ったりしてイチャイチャが終わったかと思うと大声であっち向いてほいや指すまをしたりなんかやってることがむちゃくちゃなのよ。ゲームをするのは別にいいとして声の大きさとかイチャイチャ度合いとかもっと考えられる人になった方がいいよと思います。おそらく私の方が年下ですがこんなバカップルにはならないようにしなきゃと強く思いましたと。あー、なるほどね、なるほどね。まあいるわな、いるわな、いるよ、いるよ、いるよそりゃ、いるよそりゃ、そういうとこ、そういうとこだと思わないと。そうそうそう、夢の国なんだから。うん、いるよだって、そう、うん、ミッキーとかがいるのと一緒だからね。そうですよ、うん、でそれを許してあげないと、もはやまあ許してはいるんでしょうけどね、許してはいるというかまあまあまあ、うんうん、まあぐっとこらえたというかね、まあそうですね、だでここで吐き出してもらってるんでしょうけど。そうですね、そうそうそう、うん、俺多分 そいつら見ても、うん、ミッキーとか見てるのと一緒だな多分確かにな、キャラクター、あ、やってんな、キャラクター、やってんなですよね。そうそう、キャラクターと一緒だから、うんうんうん、そういうやつらが集まる場所だと思ってるからさ、俺はそもそもその場所がね、その場所が、はいはいはい、わかるわかる、うん、それはね、その駅構内とか電車の車内で、うん、そうね、そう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 、満員電車の中でそれをされてたらちょっと場所が違うくないかとはやっぱ思いますよね。思う思う思う、それはムカつくけど、うん、この、うん、ディズニーシーというこの空間の中だったらもう有名の国だから、うん、そうだよ、うん、非日常なんだからさ、そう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 、むしろそうだね、うん、レアキャラ、レアキャラぐらいの感じラッキーぐらいに思わないと。そうね、あ、やってるっていうねそうそうそう、それも込みのアトラクションだからさ、うん、そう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 、うん、それを楽しむぐらいのぐらいのね、うん、行かないと感じじゃないと持たないよ、うん、そんな持たない持たない、そんなやつばっかなんだ。そうそうそう、それはバカップルじゃないから別にその子たちも。そうなんだよ、うん、キャラクターキャラクターね、だってミッキーとミニーだってチューとかするんでしょ。そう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 、鼻でするじゃないですかね。するじゃん、でそれでみんなわーってな写真撮ったりするわけでしょ。そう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 、一緒じゃん。そうですよ、ドナルドとグーフィーが大きい声で多分あっち向いてホイしてるでしょうよ。そう、それはだってドナルドとグーフィーだったらわーかわいいってなるでしょ。そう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 、それ一緒なんだから。一緒一緒、ちょっとそのデザインが違うだけで。そうそう、フォルムがねちょっと違うだけだから。そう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 、うん、うん、こっちで楽しんであげないと。そこはそうね、あ、キャストの方かなと思わないとね、やっぱね。楽しませてくれるなって思わないと、ね、ああそうね、それも込みのチケット代を払ってるわけだから、うん、そうっすね、やっぱ並んでる時間がやっぱね、でもそういう意味では退屈じゃないですもんね、その人たち、ね、そうだよそうだよ、おかげでね、ただ無音で並んでるよりはちょっとやつがいた方がちょっとあの人ここでも見て見て見てっつって、いやそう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 、めっちゃキスしてるっつって、そうラッキーじゃん、ラッキーじゃん、話の種にもなって、ね、いやいいじゃないですか。うんうん、はい、というようなところでございますが、はい、今週いかがでしょう。どれにしようかな。
やちょんまげさんも良かったっすけどね。ああちょんまげさんにいやちょんまげさんにするか。ちょんまげさんにしますか。うん、ではちょんまげさんの方に、ステッカーを差し上げたいと思います。はい、そうですね、最初の方はちょっと家が今ない状態だと思うのでね、入れない状態だと思うのでステッカーを送る場所がちょっとないかもしれない。送る場所がちょっとないんでね、はい、はいはい、引き続きちょっと情報お待ちしております。はい、では続いてのコーナーに行きたいと思います。続いては、私しか知らないこと。はいはい、こちらのコーナーは、皆さんが本当自分だけしか知らないようなことをお伝えして、まあ言ったらゴシップとかね、来たらいいなというような、そうよ、うん、打倒これこれさんという、打倒というか目指すはこれこれさんというような感じでございます、ね、まあ、掲げてますからね、うん、はい、では早速いきましょう。ラジオネームノブザイルさんからの投稿です。はい、お二人様こんにちは。こんにちは。今日は特大の秘密を満を持して報告させていただきます。あ、振るね。平井堅さんの瞳を閉じてというあの名曲の中で、はい、宇宙一綺麗で艶っぽい息継ぎが聞けるんです。サビのそれだけそれだけでいいの直後の息継ぎです。平井堅さんオフィシャルの YouTube チャンネルの PV なら4分32秒からの部分が特に圧巻です。このラジオでは本家の音源は流せないと思い、僕がその部分だけ歌って大島の兄貴に DM させてもらいました。あくまでこんなイメージってだけで、平井堅さんはその200倍綺麗なので改めていつか聞いてみてくださいと。どうする、送るこれ。来てたな、なんか確かに。送っとく。やべえやついんな。やべえやつがいんな。そうですね、まあ皆さんに一応聞いて、まあ、いただきます、それをね。そのじゃあ一旦じゃあそれを送っとくわ。はい、わかりました、うん、はい、まあこの後にねどっかのタイミングでその音が流れるかもしれないですけど、もしかしたら、うん、はい、後ろでその音だけ流れてるかもしれないんで、はいはいはい、皆さんお聞き逃しのないように。やべえな、やべえやついんな。いやすげえやってくれる、ありがてえ。まあね、 ありがたいですね。うん、いや私しか知らないことコーナーも厚みが出てきたな、やっぱり。こんだけ来たら確かにな、いいね、いいね、いい流れになってきたね。とてもいい流れでございますが、はい、皆さん聞いていただければと思いますが、続いていきますかね、はい、ラジオネーム天美さんからの投稿です。はい、何年ぐらい前だったかな、かなり前、うんうん、当時働いていた職場に営業できたあるお笑い芸人さん、ほうほうほう、営業後スタッフの女の子を見渡して気に入った女の子を指差し、はい君 LINE 交換してとウハウハで連絡先を交換していました。あ、その数年後闇営業が明かされて、そのニュースに名前が載っていました。ほう、あの日はニュースとは関係ない日ですが、ああやって事務所を通さずに裏でたくさん営業しないと吉本さんはお給料くれないんだな、大変だなとしみじみしましたと。ああ、懐かしいな、そう考えると。懐かしい、その闇営業という。まあでもあそこで名前出たのって絞れるよね、うん、割と結構絞れますね。スリムクラブさんかな。いやいや、一番違うだろう。一番違うでしょ、しなそうだわ。確かにそれ思想っていうので言うとさらに絞れるな。絞れますよね、どんどん絞れていきますけど。すげー、まあ、でも今やね、もう多分そんなことはないでしょうし、まあね、うん、給料もねどんどん高くなってるらしいですからね。ああそうなんだ。なんか噂によると結構舞台出てる人とか、ああ
あとはそのそれこそ若手の方々でも YouTube が跳ねればとか、そうだよね、うん、そうだよね、そういうのがあったりするので、うん、いやまあまあちょっとずつはフリーになってきてるんですね。そうですね、割といろんな方向で芸人さんがねやってる、まあ、吉本さんもその一人ですもんね、言ったら吉本さんではないですけど、いやまあ今やね、まあ、事務所にただいるだけですけど、うん、まあちゃんときっちり半分は持ってかれてますけどね。いややっぱこう見ますもんね、やっぱこう事務所のそのねサイトで所属タレントみたいな中でこうバーって見てたら、なんか観音日和とか書いてあったり、先日のピーカブの下に大島洋介いた、そう、あ、そう入ってんだ入ってます、知らんかった、あ、知らんかった、うん、わー、わーと思ってちょっと人なんかピン車で映ってるからちょっとあ、そうなんすね、そうですよ、なるほどな、うん、まあまあまあ、まあまあまあ、あのビオリオよりは稼いでるでしょうね多分ギリギリ、まあでもね観音日和さんは言ったらお坊さんですから、まあ税金がかからない、だからそれ、それは実家はねそ、実家の寺はね、あ、実家の寺はか、あいつらにはめちゃくちゃかかってるから税金はめちゃくちゃ辛い世の中だな、本当に、あ、皆さん応援してあげてください、応援して、応援してあげてください、本当に応援してあげてください、はい、では最後にしますかね、はい、ラジオネーム、あ、ダンディさんからの投稿です、あら、ダンディさん、実は職場にいるバイトの子の話なんですが、お、男子高校生が告りまで女子たちから共演 NG が出ています。誰にでもアタックしちゃうのはわかるけど、恋愛するのも自由だけど同時に複数人にアプローチするとろくなことないよという、ちょっと待って、ダンディさん何歳なのこれど、え、何これ、確かにダンディさん何歳どういう職場に働いてんのあなたは何歳なのえ、男子高校生が働くようなバイト、まあでもマックとか、あ、そういうこととかだったらいけるか、あ、コクリマ、コクリマっていう、コクリマってすごいワードすごいな、 なんかキスマは聞いたことあるけどコクリマがいいの今、あんまり聞いたことない言葉ですね、聞いたことないな、コクリマ聞いたことないし、嫌な間だな、ほんと、そのキスマは意味わかんじゃん、正直、はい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 、まあそのまあ、うん、酔っ払って、はいはいはい、しかもキスは、うん、とかは、まあ、できてるわけじゃん、そいつは、はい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 、はい、コクリマに関してはさ、そのメリットなさすぎん、そのそうっすねだってそれでいいよって言うわけないしさ、あんま、うん、ね、お、成功する確率低すぎんか、それ。いや、ほんとそう。コクリマは。コクリマは、ほんと。キスマはもう達成してるからさ。はいはいはい。いいんだけど、コクリマのリスク絶対でかすぎんだ。まあでも、リスクとかじゃないかもしれないです。もう、コクることがもう幸せなのかもしれない。あー、あ、そうか、うん、そ。別にいいんだ。その後の、その後の OK みたいなのはもう何もいらん。そういうこと？うん。可能性も。変だなーてかちょっとそのバイトであるんですね、共演 NG って確かにな、うん、芸能界とかだけじゃないですね、ねえ、やばいな、きっとなんかそいつクビにすりゃいいだけだからね、いやほんとそう、ほんとそうだし、うん、女の子たちもいや断ったんだからええやんもう確かにそう気にせんでええやんもうそうね、しかもまあその、うん、きめえやつっていうのがみんなでこう共通して分かってるわけだから、うん、面白がれないもん、もはや、うん、ね、うん、そういう方向にもいけるし、もう距離置くことも別にできるし、その共演とかじゃなく、ね、うん、ね、いやすごいな、すごい世界だ、すごい世界だ、まあまあ男子高校生だからね、お目に見てあげてよっていう気持ちもちょっとあるところはあるか、はいはい、まあね、まあそうですよ、まあ、そういう時期の、これがまあ20こ
とかね、20後半とかだったら、うん、やばいけど、ね、やばいけど高校生だったらまあそういう、まあまあまあいいんじゃないですか、うん、こともあるまあそういうちょっと年上のね、それこそ大学生とかいたら、男子高校生なんかも最高だから、うん、ね、うん、大人の女性に見えてね、やっぱ小栗間になっちゃうんでしょうね、やっぱね、なっちゃうんだ、そう、そこで産んじゃったんだ、そのモンスターを。その職場、ね、環境も良くないよ、そうよ、環境が良くないわ、それは、うん、はい、というような、はい、ところでございますが、今週はどうですか？いやー、全部良かったですけども、うん、ママミさん、まあでもこれノブザイル投げるしかないよな、もうこれは、まあ、聞いてみてだけど、まあ、聞いてみて、俺もまだ聞いてないから、はいはいはい、まあ、聞いてみてあげるかあげないか、ね、一旦ノブザイルにして、はいはいはい、で、はい、聞いて、僕の方で、あ、これはやばい、うん、となったら、まあ、流すには流すけれど、うん、ステッカーはなしになる可能性あるっていう感じですかね。あるあるある、うんうん、そうね、うん、だからそういうことだと思ってください。届かないなと思っていつ届くのかな、届かないのかな届かないなーってなったらもうそういうことと思ってそういうことだと思っていただいて、はい、はい、大変申し訳ないですけど、そう、それも厳正に、はい、していきたいと思いますので、はい、はい、というようなね、お便りのコーナーでございましたが、はい、皆さんのね、私しか知らないこと、はい、もうゴシップであったりとか、はい、もう本当に知らないことをいただければと思いますので、引き続きよろしくお願いいたします。はい、と言いますことで、本日はこの辺で謹んでお詫び申し上げます。ありがとうございました。ましょ。